ました。ありがとうございます。私はですね、東京北区王子というところで生まれ育ちました、うん、はい、母の影響で3歳の頃から演歌を歌い始めました、ですからもう本当にその時からです、大きくなったら演歌歌手になりたいと思いながら、まあ、その頃はいろいろとこう、あのテレビでもちびっこののど自慢がすごくいっぱいあった時で、いろいろな、番組のコンテストに、挑戦をさせていただきながら、そして、そうですね、20歳の時ですかね、第一興商さん主催の全日本カラオケグランプリというコンテストで関東地区でグランプリをいただいたことがきっかけでデビューをさせていただきました。まあ、今もそうですけれども、その中でも大先輩方が残してくださっております日本の大切な名曲も今勉強させていただいております。今日は、その中でこの名曲をぜひ歌わせていただきたいと思います。津軽平野。